こんにちは。三河よ。あら。うわ。よろしくお願いします。今日は久しぶりの映像特集が行くわよ。実はね、聖地にいてね、まあちょっとね、ちょっと小さいんですけど、まだね、光の民が降りてきてね、こう、ずーっと移動してるのをちょっと撮ってね、真っ暗闇のところにちょっと光がふわーっと飛んで歩くとかね、そういう現象がね、ちょっとね、続いてるんですよね。そういうものをね、ちょっとね、撮ったやつをね、お見せしようかなと思って。こう、まあ、これちょっとね、小さくてあれなんですけど、もうこれすでに動いてるの。あ、ちょっと。これ。これね。消えたりついたりするんだけど、光が動いてるんです、これ。これ。わかります？これ。動いてるでしょ、これ。左にずーっと。これは街灯なんだよね。これね、こっち畑なのよ。畑の上をこう浮いて飛んでるのね。ちょっと街灯より低い位置なんだけど、こう、スーッと行ってね、ついたり消えたりしてね、移動してるんだよね。もう一回行きますか？ね、ちょっと距離あるからね、ちょっとちっちゃくてね。でね、普通のビデオでね、映されることね、ちょっと許されてないんですよね。この証の持ったね、携帯でしか映したらダメだから、映ってくれないからね。下手すれば壊れちゃうから、その機械が。止まってますね。これね、ここの上のやつもおかしいね。これね、はい、これ。お、これ。はい。これね、車じゃないですよね。これ。これもう一回いけます？最初ね、ふわーって赤く点滅したかと思ったらね、そっからシューって横にスライドするんだよね。出てくるときはね、これ赤く点滅するの最初ね、パッと赤く点滅してね、ヒューっていくの。これね、はい、動いてますよ。これ。ね、二つあったのが一つになって、スーッて。で、このスピードってね、車のスピードでもないし、ちょうど自転車と車の間ぐらいのスピードなんだもんね。で、これが街灯のところで、こっちがもう、あれですよ、畑なんですよ。これ。これね、順調よくね、今ね、畑をこう、これね、実は昨日、なんで麦畑なの、なんでコーン畑なのと、して、あるじゃないですか、UFO が降りた後、なんちゅうっけね、何サークルだっけ、ミステリーサークルがなんでできるのとかって、そういうものをね、ちょっとちらっと教えてもらったもんなんですよ。そういうものもちょっと今ねお話しするとね、これこの真っ暗なこの畑のもう街灯もこんな状態の時に飛び回ってるんですよ。で時空がこれ時空がね、なんかこう歪んでるかなんかしてるんだよね、この場所は。ゆっくりね、ゆっくりスローでね、
よろしくお願いします。そうね、一瞬ちょっと、これこれね、なんちゅうのかな、なかなかこれね、これカメラこれちゃんと見てますか、こっち大丈夫 OK、 そうそうそう、でこうビヨーンと長くなったと思ったらピシュッとこうね短くなるのね、これね、これね、逆に回す、これなんかね、全体的にね、軸がね、この軸がちょっとおかしいんだよね。なんでかってね、センサーがついててね、車が通るときに車が通過しますってセンサーが上ビューってつくやつが一つあるんですよ。これ車も通ってないのにねつくんですよね。とおかしいじゃないですか。車が通ったらつくようになってるんですよ。それが車も通ってないのに車が通りますってついて、で写真写すとああいうのが飛んでるっていう、そういうことなんですよね。だからこう今まあ徐々に降りてきてると。だけどね、その降りてくるのがちょっと限られてて、麦畑に降りてくるんですよね。そしてある時期、刈り上げの時期の、例えば月が満ちてるって、周りに雲がない時の夜、何時から何時までの間に飛ぶのが多いんですよ。だからその意味っていうのがあって、その意味はまあ、後ほどね、いろんな見せられたその、なんちゅうかな、その、ミステリーサークルがなんでできて作るのか、彼らが作るのか、それによって何があるのか、そしてスイートコーンちゃんのコーン畑とブギー畑のところになんでああいう存在が飛んで歩くかっていう意味をちょっとね、うちらが分かるように説明してくれたと思うんですよ。なんか昔話のようなね、日本の昔の神話のようなその伝説のような感じのストーリーで見せてくれたから、宇宙的なつながりは全く違うと思うんですけど、実はねその内容をちょっとある程度まとめたから、今度その機会を見てその話をしていきたいと思うんで、皆さん期待して今後先も見てください。よろしくお願いします。お疲れ様です。